ベスト4をかけた戦い、ゆでだこと県政は順調に勝ち上がります。圧倒されます。県政のライバルトルーパーは直前まで必勝ポイントを確認します。本人が練習してきたことを出せればいいと思ってます。今日全部、はい、相手はガイ君、チョッパーさんの息子さんです。いやー、これは強者対決ですよ。目が離せない。いいですね。安定感がありますね。なんか動きに運転しています。はい、想像力もある。うわー、はい、ナイスキル。ガイバーサストルーパー、勝ったのはどっち？3、2、1、ガチ。去年の準優勝トルーパーが1対2で敗退。次で県政だったんで、本人はもうそれね、戦うつもりで今日来てたから、もういやベスト4が出揃いました。ゆでだことガイのライバル同士と県政が残っています。そしてダークホースのミラ。 OK、 行きましょう。ミラ VS ゆでだこ、バトルスタート。ライバルのガイと対決することを楽しみにしているゆでだこ、ここで負けるわけにはいきません。対するはブレイクダンス歴1年にも満たないというミラこと高山ミラさん。高い身体能力はヒップホップダンスで育まれました。大技にもキレがあります。勝ったのはどっち？3、2、1、ジャッジ。ミラーベット。ゆでだこ、ここで敗退。ミラが決勝進出です。ガイバーサス県政、バトルスタート。この対決、前回優勝した県政には特別な思いがあるはず。ライバルのトルーパーを下したガイが相手だからです。方が緊張して朝4時に起きました。そうですか。お子さんはどんな様子でしたか？緊張はしてるんだけど楽しみとも言ってたので、あの、楽しんでもらえればなと思ってます。ガイは前回準優勝のトルーパーを下して絶好調です。このバトル、どちらが勝つか目が離せません。勝敗の行方は、悩んでおられるかな。ジャッジ。1対2、県政ここで敗れました。ガイは初の決勝進出です。優勝者倒しました。県政大丈夫、大丈夫です。県政よかったよ。県政もよかった。いいよいいよ、だって一人はジャッジ上げてくれたんだから。終わりそうな。ジュニア決勝戦でございます。ミラ、バーサ、ガイ、決勝戦。今年私6年生で、来年から中学生でオープンっていう部門に行っちゃうんで、その今年始めたんですけど、そのジュニアでトロフィーを取れるっていうのは今年最後なんで、もうめっちゃ練習して、で今日決勝でどうなるかっていうかけてるわけですね、ここにね。はい、バトルスタート。さあ、決勝戦が始まりました。小学2年ガイと6年ミラのバトルです。
周りでやってた仲間とかはいたので、ではそんな中でうちの子供もダンス習い始めて、まあ、それがそのよっていうか、まあ皆様にいろんな方に見ていただける競技になったっていうのはすごい嬉しいなと思いましたし、ジュニア部門の優勝者は果たしてどちらか。決勝戦、ガイ VS ミラ、ジュニア部門優勝したのは、いかがですか、優勝されました。ミラちゃん、びっくりですね。まだ始めて1年経ってなかったんで、初めて出させてもらったんでびっくりですね。もうチョッパーさんが普段の熱心に指導してくださりますし、やっぱお友達がたくさんいるので、まあ、お友達にも励まされながら楽しく踊ってくれたのかなというふうには思います。お疲れ様でした。いや、ちょっとね、かなり感情揺さぶられました。良かったです、良かったです。もう踊りもさることながら、なんか見えるそのストーリーっていうか、人間関係とかいろんな湧き立つ感情とか。ありがとうございます。やっぱこれがダンスだなって。私ダンス大好きなので。良かったです、やった。それもあって感動しました。良かったです、何よりです、ありがとうございます。